阪で絶対発売最安300円モーニングでほな行こうか。大人のマヨ玉トースト。ドリンクが本日のモーニングコーヒー。いただきます。サックサクオイル系のドレッシングで抜群にうまいわ。僕のナポリタンとこれめちゃめちゃいいわ。やっば。ふわふわもちもち、外側サクサクで厚みもやばいよ。自家製のタルタルとゆで卵が相性やばすぎる。バターやば。マッサ控えめのあんこにバターやばすぎる。これが最安300円から食べれんのもやばすぎん。甘さ控えめのヨーグルトで朝から優しい非日常的な空間で朝から最高のモーニング味わいたい方はぜひ来てみてください。